でね、ヨーホーモールっていうショッピングモール、はい、その中に日本のスーパーとしてやったデパートっていうのがオープンしたの。あららら、だからやったって。やったやった。それでオープンの記念に宝船呼んでもらって、そこでねテープカットした直後に宝船踊らせてもらった。やばいね。すごい盛り上がったから、うん、ぜひ見てもらいたい。はい、あやさん、あやさん。して2、3日踊らせてもらって、パフォーマンスもちゃんと30分やらせてもらって、めっちゃ盛り上がった。香港ってこんな日本のコンテンツとか日本の食材が人気なんだってのを改めて実感した日でした。何そのへんは何言ってんだよ。言いたいことあったの。デパートに行くときにどういう会場なんだろうって見渡してたらさ、明らかに日本の浴衣を着ているすごい可愛らしい女の人がね、デパート中にねでかい看板になってる。一目惚れした。すごい可愛い人だなって思ってた。そのまさにでかい看板になった人がテープカットしてて、ちょっとびっくりしたよ。びっくりしたよ。やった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 デパートってさ、何が面白いって日本の商品しか置いてないわけ。日本語の商品をそのまま直輸入した方が人気が高いみたいな話。へぇー。漢字の中にひらがなとかカタカナとかを織り交ぜてくる感じが、香港の人にとってはイケてるっぽくて、日本のやつをそのまま持ってる。そうだ、ナイズドしてほしくないの。そうだよ、ナイズド。ナイズド、ナイズド、何ナイズドっていう。ローカライズド、ローカライズド、ナイズドしてほしい。カタカナとかひらがながかっこいいっていう文化ってのは嬉しいよね。嬉しい。これからしてみたらね、香港映画で育ってきたようなもんですよ。はいはいはい。香港といえばカンフーみたいな。カンフー。大好きな香港で日本の文化見せる。そしたら向こうも日本が好きだった。相思相愛やったっていう、そういう日なんですよ。このツアーの踊った直後に衣装のまんま、衣装の香港島っていう島に渡るフェリーに乗ってイルミネーションのそう100万ドルの夜景ってやつですね。ちょうど海岸沿いにブルースリーの像が、像があるの。ウィキペディアのブルースリーで調べたら出てくる。子供の頃からブルースリー、ジャッキーチェン、ジェットリー大好きだからさ、映画の中でも港町が出てくるわけよ。本物だと思って道に飛び出すように看板が出てる。そうそうそう。デパート行く時もさ、ジャッキーチェンならどこから飛び出すの。全員戦わせたら強いんだろうなと思って。間違っても戦いには持っていっちゃう。一般人に見える人とかラーメン屋の店員みたいな人も違う。全員強いからね。あとさ、香港といえばさ、僕ら真夏に行くことも多かったんだけど、すごい真夏暑いわけ。日本東京では考えられないんだけど、普通に太ったおっちゃんが上半身裸で歩いてんだよ。いいよね。その上香港の人ってめちゃめちゃ冷房が寒くて、ラクサ、そう、外めちゃくちゃ暑いんだけど、なんかめっちゃキンキン。聞いたらね、一年中暖かいじゃん香港って、うん、だから冷房寒くして上着降りたいらしい。そうそうそう。俺香港に行くと室内に入った瞬間に女神曇るって。香港って俺はカンフーのイメージと、はい、それからもう一個、飯がうまい。そう、飯がうまい。ヤムチャがうまい。ヤムチャうますぎ。ヤムヤム。そこのイベントを通して知り合った吉田会長っていう方がいらっしゃる、うん、もう大好き。この方ってどんな方かっていうとね、はい、香港の日本食レストランの会長さん、はい、会長さん。飲食のトップに立ってるってことは、ね、美味しいお店をたくさん知ってるの。毎回毎回香港に行くと吉田会長に連絡して、うん、一緒にねご飯食べさせてもらう。見たこともない。こうやってさ、料理がバーバーバーって僕らがイメージする回してもうやつですよ、回すんですよ。本当にグルメな人は庶民的な食べ方も教えてくれる。そう、それがいいんだよ。例えば煮魚みたいな魚が出てきて、身をほぐして、身をほぐして白いご飯の上に乗っける。乗っける。それで最後にこのタレをこれかける。タレを混ぜて食っちゃえば、うまい、うまい、うまいんだこれは。これがで、ヤムチャもこうやってプルンって入って、うまい、もう向こうから入ってくるの。こんにちは、みたいな。もういらっしゃいませって。
うますぎて、俺たちグルメレポートみたいにしたいんだけど、美味しい以外の言葉出てこない。そう、最高ですね、美味しいですねっていう、この上の言葉がね、表現できないじゃん。その時に、カッシーが、吉田会長が、これが何々の料理で、すごく美味しいな、これ美味しいって言って、吉田会長自らこうやって入れてくる。そうすると、俺たち最高最高って言うの。カッシーが、この最高の最上級って意味で、終わったって。終わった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 って、若者的には終わったってさ、褒め言葉っていうのは、俺わかる。地元の流行りのノリで、ネガティブっぽい言葉をポジティブに使うっていうカルチャーあるよ。やばいとか、僕が死んだとかね、終わったとかっていうのは、ポジティブな意味なんですよ。で、終わったって言った時に、一瞬、吉田会長が、嫌いかもしれないけど食べてみてみたいな。吉田会長、吉田会長、じゃあこれは終わってない、むしろ始まりなんです。そしたらカッシーはそんな空気流れてる、気づいてないの。気づいてない。で、次2周目、最高最高ってのはカッシーなんて言ったかと、死んだ。吉田会長、そしたらお口に合わなかったかなって。おいしい、最高、終わった、死んだ。これ的には褒め言葉の最上級だから、もううますぎて生きることすらできないほどの美味しさだってことだ。歌詞が喋った後に何が悪いんですかみたいな感じで気づいてなくて、何回も終わったわ。終わった、うるせえ、黙れと。